チュピコムトピックス。この番組は地域のニュースやイベント情報をお届けします。イオンモールが建設しているジ・アウトレット広島のオープンが4月27日に決まり、施設の一部が報道関係者に公開されました。ジ・アウトレット広島は佐伯区石内東に完成するアウトレット店を主体にした大型商業施設です。5万3000平方メートルの売り場には衣料品や雑貨などおよそ200店が出店します。このうち127がアウトレットの店舗で、中四国地方で最大規模のアウトレット施設になります。施設はアミューズメントも充実しています。こちらは広島東洋カープとコラボしたボウリング場です。レーンだけでなく、ボールにもカープ坊やがデザインされています。広島発の通年利用できるアイススケートリンクでは、スケートだけでなくオリンピックで話題を集めたカーリングも楽しむことができます。このほか広島のスポーツチームのグッズが一箇所で買える店や土産店も備わっていて、幅広い集客が見込まれます。広域から複数のお客様に来てもらう、それは来店頻度は少ないかもしれないけども、エリアは広いであろうと。海外のお客様については、おそらくここに立ち寄っていただければ広島の味も楽しめ、そして広島のお土産も買え、そしてブランド品も買えるということで、観光を楽しんだ後に立ち寄る場所としてのポジションが取れるので、またそれも府中とは違った使い方になるだろうと。広島市安佐南区の山陽自動車道沼田パーキングエリアで、簡易型インターチェンジ、スマートインターチェンジの利用が始まりました。スマートインターチェンジは沼田パーキングエリアに併設された簡易出入り口で、上下線ともに24時間通行が可能です。 ETC を搭載した長さ6メートル以下の車両のみ利用することができます。広島県内では宮島、加計に続く3カ所目で、広島市内では初めてとなります。午後3時の開通に先立ち、広島市友福祉センターで開通式典が行われ、地元町内会や関係者らおよそ130人が出席しました。地域の皆様がしっかりとインターチェンジを利用していただいた上で、地域と広域エリアをつなぐ新たなプラットフォームとなるように活用していただけることによりまして、新たな交流あるいは循環というものを生み出していく地区になることを大いに期待しているところでもあります。開通に伴い、沼田パーキングエリア周辺では広島インターチェンジまでの移動時間が現在のおよそ19分からおよそ3分に短縮されます。このほか安佐動物公園など観光施設へのアクセスの向上や救急搬送時間短縮が期待できるとされています。これからゴールデンウィークもやってきますし、夏休みもやってきますので、ぜひですね、その行楽地等にですね、お出かけの際にはご利用いただきたいというふうに思っております。全国への玄関ですからね、やっぱりこの地域の持続可能なね、これができることによって持続可能な地域というかね、そういうことに非常に期待しております。安佐北区安佐町鈴張にある鈴張小学校で、手作りの石窯が完成し、地域住民と児童らがピザを作ってお祝いをしました。鈴張小学校では
毎年5年生の児童が授業の一環として学校近くの水田で米作りをしています。米を使って地域との交流を図ろうと、 PTA や社会福祉協議会が協力して実行委員会を組織し、去年の秋から石窯作りの計画を進めました。鈴張も高齢化で人口が少なくなっているんですが、いずれにしろ町づくりといいますかね、活性化しなきゃいけんなということで、石窯とコミュニティ広場を作ったらどうだろうかというような話から生まれたということですね。耐火レンガやセメントで作られた石窯は、高さ150センチ、幅90センチ、奥行き100センチで、保護者や地域住民4人が中心となって制作しました。5年前に越してきたばっかりだったんで、なかなかやっぱこう少しでも地域に貢献したいなっていうのはあったんで、今回こういう形で、自分の持てる技術がすごい役に立ったっていうことはすごい嬉しいですね。石窯周辺はコミュニティ広場と名付けられ、地域住民や保護者らが整地し、交流広場として生まれ変わりました。この日参加したのは小学6年生の児童や地域住民65人です。卒業前の思い出作りにしてもらおうと、5年生が手がけた米粉を使って、6年生や保護者らがピザを作り、石窯で焼いて味わいました。チーズがとろけていて、外はサクッと中はふわっとしていたので、とても美味しかったです。生地を伸ばすときにすごいひび割れがあったりして難しかったです。みんなと楽しくこうワイワイ生地を広げたりできたのが、子どもたちもいい思い出になったかなと、はい、思います。これからはね、やっぱり地域のいろんなお年寄り含めて元気な人が集まって、ピザを焼きながら美味しいピザを食べて笑顔を出しながらね、集いの場になっていきゃいいなと思うことなんですが、呼びかけてコミュニティ広場の活性化を図りたいというのが狙いですね。